競技ナンバー23、株式会社マルゴー、柿本尚輝、山梨県。タイトル、光の楽園。提供は大王製紙株式会社です。降り注ぐ虹色の光、きらめきに彩られてゆく花々、優しい光に包まれた神秘の花園を諏訪湖の空に描きます。